あなたはもし核爆弾に弾丸を撃ち込むんだら何が起こるのか考えたことがありますか？多くの人はそれが爆発して全てが一寸で消えてしまうと OMG って言います。しかし本当の危険は段階的に現れます。今からあなたに話します。でももしあなたの顔をこんな風にしたくないなら今すぐいいね、チャンネル登録、そしてシェアをしてください。最初に起こるのは線香です。一時的あるいは永久的に失明してしまうほどの強い光です。その後熱波が発生します。それは非常に遠い距離からでもあなたの皮膚に火傷を負わせるほどの熱さです。そして最後に衝撃波が建物を倒壊させるほどの強さで襲います。そしてたとえそれら全てを生き延びたとしても放射線こそが最も静かで危険な境界なのです。